トップウォッチ測るからね。じゃあ30秒でいきます。よーいスタート。お、結構早い。お、うまっうまっうまいうまい。あれちょっと苦戦してる。お、さああと10秒、あと10秒。はい、終了。じゃあ数は何個釣れましたか？13匹。お、すごい。じゃあ最後にやってみた感想をお願いします。ありがとうございます。ありがとう。よし。